ピオネイルは木を植えるは、旧ソ連の作曲家書スタコービチが緑化事業をテーマに作ったオラトリオ森の歌の第4曲である。日本音楽調査研究会による管理上の歌曲名は森の歌より僕らは木を植える。ここでは、この日本語訳歌詞によって歌われる児童が小曲についてもべる。ピオネイルに所属する少年少女たちが、 国土の緑化活動に参加することがテーマ。ポプラ、トネリコ、白樺、ドングリ、リンゴ、カエデと様々な植物を登場させ、積極的に活動する様子を歌い、ピオネールが誇り高い組織であることを示していた。日本語訳においてはドングリに、継承の3をつけ、ドングリさん、ドングリさんと歌っているなど、子供向けの歌として配慮されている。 森の歌が歌声運動において頻繁に取り上げられるにつれて児童が主張曲として知られるようになった。歌声運動の活動が1960年代に大きく盛り上がるとともに多くの音楽教師により副教材として自ら歌手を用意したり模造紙に歌詞を書いたりして児童たちに教えた。この歌でピオネールやコルフォーズという言葉を知ったという子供たちも少なくない。 ただし、地域差があり、この歌が知られていない地域もあった。一方、歌声運動の清水と歩みを共にしていることは、否定できない。1991年のソビエト連邦の崩壊により、森の歌が取り上げられることが激減したことによって、この歌曲の普及も下火になった。しかしながら、もともと親しみやすい曲調を持つ上に、児童合唱に、 最適な役種が与えられたことにより、現在でも掲載されている教育用の歌集がある。また合唱演奏の際には、政治色を取り去るために、井上らによる歌詞を一部変更し、ピオネールやコルホーズという歌詞を改変して歌っているケースもある。ありがとうございます。